にちは。今日は車輪の汚れ落としです。メンテナンスをしていきます。こちらは中古で買った貨物列車トキという車両なんですが、車輪がだいぶ汚れています。綺麗なものと比べてみるとこのようになります。輝きの違いお分かりいただけますか？中古で買ったものですので、前のオーナーさんがどのような使い方をされていたのか分かりませんが、かなり汚れていますので、たくさん走られていたと思います。購入して自分の車両にしたので、大切に使っていきたいと思います。こちらの汚れた車輪をきれいにしていきますと、普通ですと軽い汚れであればレールクリーナー液を染み込ませて拭けば取れるのですが、先ほどやってみたもののそれだけでは取れませんでした。このような時、自分が使うものは細長く切った紙やすりです。紙やすりは2000番のものを使っています。こちらの紙やすりで車輪についた汚れを削って、先ほどお見せした車両の車輪のようにきれいにしていきます。どれだけきれいになるのかぜひ見ていただければと思いますので、最後までご視聴よろしくお願いします。このまま始めてもいいのですが、ボディに傷をつけたくないので車輪を外します。このような感じですね。そこに紙やすりをこのように当てていきます。汚れがひどくなければ車輪が回りますが、回りません。全く滑らない感じです。かなりの汚れが付着していますね。汚れがひどくないとこすれば滑っていく感じなんですが、全く滑らない感じですね。相当汚れがついていそうです。これだけ汚れてますと、牽引する機関車や他の車両にすぐ汚れがついてしまうので、動きが悪くなってしまうかもしれません。レール磨きももちろん大切ですが、走行前や走行後に車輪の手入れをしていただくことで長く楽しめると思います。かなり良くなってきました。だいぶ車輪が回るようになってきました。もう少しですね。こんな感じです。だいぶ汚れが落ちているのがわかりますか？反対側と比べていただくと